もうなあ、プク。モグラもここで20日間頑張ったやん、直したやんで。あ、ちょ、あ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 、今ほら。いっぱい食べな。食べとる？プクがちょっとビビっとるな。空豆がこっち見とる。おお、プクちゃんちょっとでかかったな。今出てこうとしてるプクはね、ちょっと体今弱ってて、別の水槽でね、ちっちゃいコオロギをね、いっぱい食べさせてます。頑張って出てきたけどな、偉いわ。今はちょっとね、大人たち用の大きめコオロギがちょっとね、多いですよね。ランダムですくってくるんですけどね、もう全体的に大きいんでね、ああ、モグラ。大人たちでもちょっとでかいかもっていうサイズの。おお、コタロウ来た、野生のコタロウ。おお、コタロウ来た、野生のコタロウ。この子11月に捕まえた子でね、まだうちの水槽来て1ヶ月も経ってない。お、さすが。コタロウはね、体そんな大きい方じゃないんですよ、まだ若い個体で。モグラ食べた、モグラ食べた。だけどさすがは野生児。遠くからジャンプして食べました。おお、まだ食べようとしてます。チャーさん、中の入り方忘れた？あんた。チャーさん、もうちょっと前行ったら中入れるよ。はい、中入って。そうそう。あと一歩。怖いか。うん、やめとくか。プグちゃんがね、水の中に入ってしょんぼりします。ごめんな、プグちゃん。またちっちゃい餌を入れとくでな、水槽に。プグだけ今ね、水槽分けてますね。体調弱ってるんでね、観察するためにね、プクだけでちっちゃい水槽。お茶さん、水槽の外に逃げたコオロギもいますね。それを狙ってますね。さあ、第2弾入れていきましょうか。よいしょ。茶さん、あんたそんな弱いタイプじゃないやん。ちょっと入る。おしおしおし。あ、怖いのか、あんた。あんた、そんな怖がる子じゃなかったはずだけどな、メロンのマブダチで。なんでモグラが出た。ああ、みんな出てちゃった。モグラはね、結構連続で食べてましたからね。こまちゃん。こまちゃん、ご飯配っとるおいで。こまちゃん。ご飯配っとるでおいで。くまちゃん、これ、ご飯配っとるよ、おいで。あんた腹減ったやろ、くまちゃん、こいでおいで。よしよし。くまちゃん、ご飯配っとるよ、おい。くまちゃんがね、来ました。来ましたというか、連れてきました。子ガエルのごまちゃん、生後6ヶ月。この子も結構ね、ご飯いっぱい食べます。ちっちゃいけど、お、あ、食べない、ちっちゃいけど、お、あ。あ、もうお腹空いてない？お、コタロウが食った、コタロウが食った。ごまちゃん、まだやっぱちょっと怖いのかな、この病気な。前なんか食べてた気がしましたけど、ごまちゃん、ちょっと手乗ってみ。ごまちゃん、もう怖かった？これ。まだ慣れとらんか？もう3回目ぐらいじゃない？ごまちゃんじゃ、サイヤボール入りやんた。おじいちゃんとサイヤボール乗り。おじいちゃんと、あ、おい、かわいそう。あ、ダメだ、ごまちゃんダメだな、今日は。やっぱね、先輩たちの方が慣れてますからね。ん、そら豆今食べた？あ、食べた。今一瞬ちょっとね、ごまちゃんの見てたんでね。もう茶がすねて上行っちゃったよ。茶さん、これ、何しとんの、あんた。すねんでもいいって、これ、ここ
ここに来れば食べれるのに、あんたほやな。これいっぱいおるよ、これ。よしよし、おーちゃん。そこで食べれる、そこで食べれる。ん、茶食べた？あ、食べたけど背中だから全くわかんない。そろそろ湿度が切れてきたんで水を与えていきます。はい、みんな水を得たカエルですからね。これで動き良くなるか。あ、ちょっと曇っちゃった。水かけると曇りますね、だってね。まあ、多少は、ちょっとね、お許しを。プクが頑張ってくれてます。プクが食べれそうな大きさをちょっと持ってこうかな。あ、プク欲しい。自力ではちょっとしんどいか、プク、やっぱりな。いいよ。プクちゃん、はい。あー、これちょっとでかい。プクさん、これは。食べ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 。プクね、後ろ足が弱っててね、踏ん張り効かないからね。まあ、ストレスでしょうね、これでね、捕食できるのはね。プクちゃん、じゃ頭からペロッと食べたら食べれるで。あー、ダメか、惜しい。最近ね、いつも一人でね、その、治療用の水槽でね、かわいそうに。分けてな、あんな狭いとこで。狭くしないとね、餌をね、食べれないんですよね。狭い水槽の方がね、コオロギと接触するね、確率が上がるんだよ。プキちゃんも自分でペロってやったら食べれるんじゃない？ダメ？ダメか？プキちゃん。あー、ダメかー。なんか、プキちゃん撮影してたらあれですね。ゴマちゃんも来てましたね。で、食べてますね、なんか。もぐもぐさっきしてたんで。茶もね、なんか食べてました。プクちゃんの方映ってる間に一気に動いたな。プクが恨めしそうにね、腹ペコのを見てます。プクちゃんもっとちっちゃいやつもあるでさ。な、水槽。また戻ったら食べよう。戻ったらって言ってもな、今日は一日こっちに入れてあげたいんだけどな。あ、惜しい惜しい惜しい、ゴマちゃん。うちで今一番ちっちゃい子、ゴマちゃん。今年生まれた生後6ヶ月。惜しかったね、ゴマちゃん。容器の逆。あ、ゴマちゃんもう食べて。なんか今日でかいのバカでもいいわ、つって。お、その間、チャカ食べた。ありがとう。あ、チャこっち見てくれとる。カメラ目線とは違うんですけどね、僕がちょっと斜めの位置について、ありがとうね、でかいの食べてくれて。で、チャガエルの視線がちょっと感じやすいように、僕のね、まっすぐの。な、チャガエルな、いつもそうやって見てくれるもんな、ご飯食べたらな。おー、小太郎が奥で逃げとんの食べてくれとるわ、ありがとう。脱走兵がね、出るんでね、部屋に出てくるんですよ、水槽登って。うちの水槽蓋がないのでね、よじ登って出てきます。プクちゃんおいで。プクちゃん、プクちゃん、よしよし。さあ、プクちゃんをね、この、おー、よしよしよし。これがプクのね、治療用水槽で。ゴマちゃんもおいで。プクとゴマは、おっきいこれがあんま食べれないんで、ゴマちゃんこっちでちっちゃいのいっぱい食べようか。お、ゴマちゃん、おー、ゴマちゃんが、おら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 。なぜかプクはね、この水槽嫌だよーって言って思い出したのか。もうちょい下？こんなもんですか？目線で。プクちゃん、こっちで食べたらな、大きい水槽にまた2日か3日入れてあるよ。餌さえ食べてくれればいいんだよ。ほらほらもうね、プクがね、ほらもう弱ってるの後ろ足はね、もうね。プクちゃん、餌の方向いてみ。絶対お腹空いて食べたいはずだよ、あんた。うん。また自然に気づいてくれたらね、食べるって。奥の大人水槽ではまだなんか茶が食べようとしてますね。茶さん、まだ食べれたんか。
もうね、茶もね、食べなくなったんで、撮影やめて子ガエルの方にしたら。まだ、コオロギと格闘しとる。すごい。おっ、ごまちゃん頑張ったる。あーしよしよし、ごまちゃん。ちょっとごまちゃん、こっちな、床が完全にカラカラに乾いて、ちょっとごめんな。床の滑りがないんでね。スルッといけないですね。ちょっとだけ水足そうかな。足せるでしょうかね。ごまちゃんどう？ちょっとだけ水入れたけど。あ、ごまちゃんびっくりして上行っちゃった。ごまちゃんごめんって、戻ってきて。ごまちゃん戻ってきて。下置いて。ごまちゃん。餌食べようね、ごまちゃん。餌やりの時に食べとかなんてもうまた3日ないよ、餌。分かってると思うけど。あ、今食べたな。ごまちゃんごめん、カメラをちょっと調節しとる、動かしとる瞬間に食べてくれた。まあ、ありがとう、ありがとう。撮れたわ、でも。というか、今日一日はこっちですね。で、こっちの水槽にこのちっちゃいコオロギ入れとくと、最近ね、食べる量増えてね、3日で5匹、5匹入れてたらね、3日間でね、全部なくなってました。で、大人水槽の方でもね、1、2匹食べての、さらに3日間で5匹なんで、3日でね、ちっちゃいコオロギでも7匹食べればね、まあ、大したもんですよ。体こそ痩せてきてますけど、それはもっと食べれてなかった頃の話でね、徐々にね、ぷくちゃんの、ね、名前の由来になってる、ぷくぷくの体のぷくちゃんが戻ってくる。カメラ目線決めとる、こまちゃんが。どうした、腹部の方見てくれんの今日。コタロウとモグラがほんと仲良くてね、ポトスの裏でね、並んで今もいます。どっちもね、今年野生で過ごしてた子なんでね、モグラは今年の3月、冬眠中のモグラを起こしてしまって、土掘ってたら、保護して育てて。で、コタロウはね、ほんと先月、3、4週間前、庭をね、履いてたらね、落ち葉から出てきて、昔いたね、太郎ちゃんってカエルのね、背中の模様そっくりだったんで、保護しました。カメラ目線ずっとしてくれてありがとう。あ、僕も食べようとしだした。あ、よしよしよし。僕みたいにね、後ろ足がちょっと弱った子はね、こっちのね、障害物が何にもない方が食べやすいかもな。うちの水槽は9月と11月でね、なんだろう、大型のアマガエルがね、メロンに豆太郎ね、パパーンともう天国行っちゃって、餌が余りまくってるっていうね。お、食べた食べた。で、そこに来てプクもちょっとね、体が弱ってきてるんでね。また奥でなんか格闘してるぞ。今音拾えたかな、カサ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 っていうのはね、シャガエル。コオロギも大きくなると多分すばしっこいんでしょうね。まだ生後6ヶ月のゴマちゃんはね、普通の餌よりは食べるんですけど、今日みたいにね、プラスチック容器使ったり、あとかで場所が変わると、最初警戒心がやっぱ出てくるのかな。もうベテランの大人とかも豆太郎とかですよね、今年11月に食べた。まああの子はね、どんな状況でもまず食べる。食べるから入る、これね。一番食べてくれた子だったよな。お、今食べた？お、ごまちゃん今食べたな。足腰しっかりしてたらやってね、ちょっと角度が難しくてもペロッ食べちゃうんですね。プクみたいにちょっと後ろ足がね、この子後ろ足がね、痙攣したりするようになっちゃって。多分ね、2週間ぐらいね、なんかね、体壊して食べれない時期が続いて、くる病っぽい症状が出たのかと。今、後ろ足がちょっと踏ん張り効かないんで、ちょっとずつちょっとずつ、ほら、お尻が落ちちゃうんですね、こうやって。で、カルシウムをね、水で溶かしてちょっとずつ与えたりとかやってるんですけど、一回やっぱ慣るとね、完治難しいのかもっていう。くる病がそういう症状出るかわかんないですけど、後ろ足もしびれてるのか、
便もね出しづらそうな感じで結構ね頑張って出そうとしていますね。でもね便のでもちゃんと見ててね、今日掃除したらねしっかり食べたのが出してくれてます。お腹もねパンパンになってる感じもないんでね、まあ徐々にゆっくりゆっくり回復してくれればなっていうね。誰が下校っつった、今下校って言えるのはモグラかな、モグラ空豆ぐらいか元気だけど。ププちゃんも男の子でね、体調がかった頃はね元気にねモグラと一緒に泣いてたんですけどね、最近やっぱあんま泣かないですかね。泣く体力もなくなったのかね、2週間食べれてなかったんでね。僕もね薬浴したりとかいろいろしたけど、やっぱ薬浴とかそういうので、ね、治るような病気でもなさそうでね、もうだいぶお腹いっぱいかな。ごまちゃんも大人スイスの子でまあまあ食べてましたからね。一匹か、あれ僕こっち見てくれとる、どうしたん、こっちのスイスあんた慣れとるはずよ。今日もこっちに閉じ込められるのかなって思っとんの。こっちで餌食べてくれたらね大人スイス戻せるけども、僕食べとらんもん。あんまり一匹かな、一匹食べた、ゼロかな、もしかして。お、手前に出てきた。こうやってね、まあ、体をね、動かすこともね、なんかリハビリになるのかなって思って、餌やりとかは大人の広い水槽で食べさせて、食べたら、そこから1日2日はの広い水槽で仲間たちと過ごさせて、動けるんで。あとはこれね、餌をあげた時だけはね食べたいに動くんでね、それがプラスに作用してるのかマイナスに作用してるのか、怪我とかだったらね動かさない方がいいですけど、怪我じゃないんでね、この子はね。ごまちゃんがもうごちそうさましたら一旦僕はここに残したまま、ごまちゃんだけ戻すか。僕も戻してあげたかったけどな。今日一日様子見てね、コオロギ減ってたら僕も今日の夜戻そうかなと。おととなすいすね、小太郎分かっとるね、この子ね。郵便ポスト乗ってくれた、誰が乗ってくれるかなと思った。最初ねプクちゃんも乗ってくれてたんですけどね、カメラ回す前だったんですよね。ありがとう、買ってきてよかったよ。オフィシャルですね、これ。日本郵便。赤と緑すごい合うな。この横のポトスともあって、いい感じだな。もうちょっとこっちぐらいで。うん、ポトスはちょっとね、クリスマスっぽい装飾してあるんですけど、郵便ポストがもともと赤なんで、色がちょっと偶然合ってますね。配色も一緒。上が緑、下が赤。こういうのをね、ぼーっと眺めてるとね、心が落ち着くんですよね。おお、餌来た、狙っとる。まだ食べれるの、あんた。小太郎が食う可能性はちょっと広く取りましょうか。動きの多いね、ショート動画もすごく面白いとは思うんですけど、なんかね、こう心が疲れた時とかね、このカエルたちをぼーとね、見てるといいですよ。で、静かに見たかったらね、どうぞ音をね、ミュートにしていただけると。もともとカエルってほとんど音出さないので、BGM 足したりとかして、一見なんか、音がね、効果音とかも出して、音がすごいするなと思うかもしれませんけどね、かなり静か。だから、ミュートで聞いてっていうか見て、それが結構リアルなね、カエル水槽に近いかもっていう。喋りもね、聞いてくれる方はね、嬉しいんでね、ぜひともね、喋りも聞いてくださると嬉しいんですけどね。僕自身はね、一人でぼーっとね、こう見たりとか、
で12月入ってちょっとまたうつ気が来たのかね、うん、やっぱ家でねぼーっとしてる時間増えたんですよ。で昨日なんて薬飲み忘れてね離脱症状が出て気づくっていうね。で昨日は本当は動画配信のやる日ではあったんですけど、まあ1日伸ばしてもいいかっていう、そう週にね2回餌やりすればまあいいかなっていうぐらいなんで、3日おきか4日おき7日をね2で割って3日4日ぐらいで間を取って、あの昨日ねちょっと体調も悪かったんでもう9時半ぐらい寝たんですよ。で7時間きっちり寝て4時半ぐらいに起きたのかな。で今もうね6時になるところで3日半で餌をあげました。でもうね餌量かれこれね小1時間僕眺めてますね。撮影もしながらなんで楽しいですけどね。お腹いっぱいになったみんな。小太郎ありがとな。うん、ぷくちゃんがやっぱちょっと体しんどそうですね。もうねいつもしんどそうなんですよね。体調不良してから後ろ足もあんま動かんし、さっき小太郎撮影しとる間にねちょっと動いてましたけどね、場所変わってるんで食べたのかな。コオロギが何匹入れたかちょっとまた数えとかなあかんですね。何匹減ったかでね食べた量を把握してますよね。ごまちゃんもうお腹いっぱいでこっち見とんの、早く向こう返してくれんかなっつったの。いいよ。じゃあごまはね、ごまってこの上の子です。0歳6ヶ月子供をアマガエル。ごまちゃんおいでー、戻る戻れたない、戻る、うーどっちどっち、何あんたどっちまだ食べたいの。ただねあんま食べすぎるといびつにボコってなるんですけど、いびつにボコまだいってないな、まだ食べるのかな。こっちじっと見てたのがねピンセットで餌くれような合図の場合もあってね、もう戻りたいような合図とピンセットだったら食べるよみたいな合図だってね。ピンセットなら食べる合図だね。よおおちっちゃいコオロギやっぱ早いわ。プクちゃんどう食べれる、あプクもいい、ごまちゃんはごまちゃん、あごまちゃんもうお腹いっぱいや、やっぱり新しい環境に来てちょっとこっち痛かったんだろうな。だけどなこっちにずっとるのも辛いよ。このちっちゃい水槽はね、歴代のカエルたちがね、闘病中にね、ここでね、療養しててね、こっち来るともうね、なかなかもう、そっから復活するってことがないんですけど、今年、モグラが奇跡の復活してね、もう本当にいよいよやばいって。モグラはね、20日間食べれなくてね、普通20日間も食べなかったらね、命に関わるんです、それだけでも病気じゃなかったとしても。でもうちはね、普段めちゃくちゃ餌食べさせてるので、プクプクの体してたんですよ、モグラちゃんって。で、まあ痩せましたけど、20日間ね、何も食べれない状態から、そこで初めて薬浴使ったら、皮膚病だったんでね、薬浴でね、一撃必殺で治って。薬浴5日目でね、パクパク食べ出したんですよ。嘘と思って。病気の種類によっては、本当に薬浴が効果てきめんでね、もう一撃で治ったりとか。で、プクみたいな、よくわかんない2週間ぐらいね、食べれなくなってとか。で、徐々に食べるようになったんだけども、やっぱり一回悪くなった後ろ足の、ね、動きがやっぱ悪かったり。あ、今食べた。あ、惜しいな。やっぱり人と一緒で、ね、病気とか怪我とか何かで、障害に残ったりすることもあって。後ろ足がね、今なんかちょっとたまに痙攣も起きるんで、栄養状態良くなったらね、治る場合もあったりするんでね、ちょっとまあ、わかんないですけどね。ちょっと、プクちゃんの方に。ゴマちゃんも絶対この子も食べれんだろ。ゴマちゃん戻ろ。あともうプクがさ、一人で食べるでさ、ちょっと、
ごまちゃん木のまま戻るか。ちょっとね、木についたね、コオロギをちょっと払い落として。ごまちゃんごめん、ちょっとちっちゃいコオロギがね。ふくちゃんの水槽セッティングする前に数数えましょうか。1、2、3、4、5、6、7。ん ?3、6、7、8、9、10。おお、10匹は多いな。多いけどね。ふくは、最低でも3匹は食べてもらわんと、この水槽も乗せんからな。まあもしかしたらね、いっぱいガッと食べてくれる可能性があるんだよね。あるいはね、また3日間こっちで過ごす可能性もあるんで、まあ、これだけやとけば3日分ね、さ。あ、ぷくごめんな、びっくりした。多分これびっくりしたのと、あれ、またこっち?みたいな。もう登って逃げるよ、みたいなね。おーらら、登って逃げ出した。もうこっち嫌だってつってな、向こう行きたいな。まあ、こっちある程度食べたら、またちっちゃいコオロギは、ごまちゃんとコタロウに食べてもらうか。10匹はさすがに余ると思う。プクをね、心配してくれてる方ね、本当にありがとうございます。まだまだ元気だと思います。この子若いし。おー、やっぱりもう、こっち嫌だよーつって、あー、治っちゃったから、もうこのね、気配で分かったんですよね。完全にセッティングしとるよ、腹ペコが、つって。もう逃げろ逃げろ逃げろっつって。でもね、こうやって動くことでちょっとずつでもリハビリ、血の巡りも良くなったりとかね、しびれたりなんかあるんで。でもプクちゃん、餌が減るまではこっちな。ということでね、今日はちょっとね、体調もあったんで昨日の夜配信できずにね、撮影という形でねしましたが、この辺りで終わります。またね、餌やりやっちゃったんで、今週はヘアンポ、小道具も買ったんで、ヘアンポって部屋散歩、部屋の中でね、カエルたちを自由に遊ばせるって、はい、あと今週末までにスーパーでね、豆太郎のね、お花、喧嘩するお花を買ってきますので、戻りな、あー手に乗った、腹ペコ頼むから向こうの水槽で過ごさせてくれって言ったら、もうこっち嫌だよって、なあ、プク。モグラもここで20日間頑張ったよ、直したんで。あ、しろ、今ほら。ああやってひっくり返ることがあるんで、水は浅めにしておくっていうのが、過去3年でね、学んだことで。ベテランの飼育者さんはね、やっぱりね、たくさん失敗してるんで、すごい知識と経験があってね、教えてくれたんですよ。初めて後ろ足が動かなくなったカエル、僕、巡り会った時に、まず水を浅くしてくださいって教えてくれた方がいて、なぜなら、水皿でひっくり返った時にもう起き上がれないんですよって、後ろ足が麻痺してると。本当に極端に後ろ足が完全に動かなくなった子とかは、なんだったかな、脱脂綿とか、ティッシュかな、ティッシュ浸してそこに乗せておくとかっていうことまでやる方もいらっしゃる。僕は結構浅めにね、水を入れてやって、事故は起きなかったですけどね。話がまたずれたけどね、まだね、小太郎がね、ちょっと小太郎ちょっと気に入ってくれた。ピント合いませんね、ちょっとあった。今のね、大人水槽こんな感じで、あ、ごまちゃん外出ちゃった、見えづらいですけど、ごまちゃんね、子ガエルなんでね、もう楽しくてしょうがないでしょ、好奇心で。ごまちゃん戻したら、ほら、ごまちゃんダメだよ。小太郎でさえお利口さんにしとんだって。小太郎はね、まだ水槽来て1ヶ月も経ってないんだよ。今ごまちゃんをね、ここに連れてきました。ごまちゃん降りていい、降りていい、はい、ありがとうありがとうありがとう、よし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 、まあ、この辺で終わりましょうかね。またじゃあヘアンポでお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。